東海大学対武蔵大学でゲームがスタートです。下級生時代から4番に座ってきました松下、はい、この秋が最終シーズンです。4年生初球打ち逆方向に持っていくレフト線入っていく小林ホームイン4番主砲の松下に先制のタイムリー。3回の表4番主砲の松下と5番林田にスリーランホームランが出て4対0ツーアウトランナー満塁。5番の林田です。大きいまた行くのかライトへ上がって入っていく2打席連続満塁ホームラン5番の林田2打席連続今日ここまで早くも7打点4回の表5点5番の林田今度は満塁ホームラン1年生の柴田です。1周目は DH でのスタメンがありましたね。そうですね。初球打ちレフト持っていくレフト線ファウルボールです。失礼フェアですか。フェアですか。三塁ランナーホームイン。ああ一気に3人帰ってきました。代打1年生の柴田が3点タイムリー。先ほど東海大学も粘りを見せて9回まで来ています。そして4番の松下5番の林田と今日いずれも3安打のバッターを迎えていきます。センターを追います。あー落としている。三塁ランナー中島ホームイン。松下は二塁を大きく蹴ってあー飛び出している。どうだセーフです。センターオーバーツーベースヒットになりました。差し込まれた。今度も守備のいい片山スローイングも安定しています。これで試合終了。いい流れで試合を進めました武蔵大学。16安打16得点。